アの音、聞こえるかな。オープルだと分かりにくいかな。金属をね叩いてるような音がするんだよね。やった！
あっち斜めになっちゃった。入りました。やった！一足ニュートラル二足
3速。4速。やった！
やった。やった。やった。
振動がでかい。参った。なんかあるんでしょうね。異音という異音はないんだけど、振動が大きいんだよ、前と比べて。もう明らかにハンドルと、もう図体もそうだし、もうステップまでね、ビリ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 ね、振動するんだよね。